どの天皇様の御代であったか。女房とか行為とか言われる高級が大勢いた中に、最上の貴族出身ではないが深い愛情を得ている人があった。最初から自分こそはという自信と、親兄弟の勢力に頼むところがあって宮中に入った女房たちからは失態な女として妬まれた。その人と同等、もしくはそれより地位の低い行為たちはまして嫉妬の炎を燃やさないわけもなかった。